場所割れしないようにお願いします。皆さん改めてありがとうございます。これかっこいいじゃけえな。すみません。どこ挟むんですか。口の下。ここですか。そう。これでいいですか。そう。大丈夫。ありがとうございます。あちゃ。いいね。おお、すごい。そう。それで前出す。そう。すごい。はい。はい、やね。はい、待って。つけました。お願いします。いいね。いいですよ。師匠の背中が。そうだって。